じゃあじゃあはい、今日は、うん、もうほぼほぼ完成してるんですけど、でるーんでるーん、痛い、痛かった。これをつけます。これ何ですか？これはね、メールボックス、ポストね、ポスト、ポストをお尻につけます。うん、どうして？キャンピングカーというところのゴミトン、うん、ゴミトン、よくキャンピングカーの後ろのはしご、ラダーのところに、うん、大きいゴミ箱みたいにつけてる人がいるんだけど、あーそう、うん、ね、そう、中で出たゴミを車内に置いておかないで、うんうん、外に入れる。なるほど、うん、これはそんなに大きくないけど、うん、かわいいからね。今日はスクールバスにゴミトンをつけます。ゴミトンはポストすぐさ、うん、来そうだよね。すぐ着きそう、うん、よし、今日時間がないのでちゃちゃっと行こう。サクサク行こうか。サクサク行こう。サクサク行こう。ゴーゴー。かわいいね、とってもね。いいでしょう。うん、いいサイズ。し、なんかさ、こいつに合ってるでしょ。これでもまあただのさ、ポストだけどさ、うん、ここからメールが、そう、入れられるんだけど、ここからは使わないよね、きっと。ここを開けて、うん、ここにちょっとしたゴミ袋を入れていくって感じ。うん、まあ全然入んないけどね。ちっちゃいゴミ袋2個、3個ぐらいって感じかな。でもゴミ出さないから、そう、大丈夫。もしかしたらさ、うん、なんかハピキャラを見つけた人がさ、ハッと言ってさ、ここにさ、メール入れてくれるかもメールっていうか、お手紙、そう、お手紙じゃあ見つけたらお手紙入れてくださいゴミだよ一応確認してね、うん、あ、そうそう、捨てないようにしなきゃ、うん、そうだね、入ってるかもしれない、かもしれないしね、誰かが間違ってポストだと思っちゃうかも、郵便ポスト、確かにね、ポストだもんこれこの辺に行かない？そうだね、うんうん、右投げ高い方がいいかな、ここいいじゃん、ど真ん中につけた方がいいよね。うん、久しぶりにラッターね、これをつけちゃおう、うん、これのいいところはどこにでもネジを作れる、ネジ穴を。これ辛いんだよね。これがね、何個もやってるとね、数個だったら全然余裕、あ、そう、これを何十個とやると握力がね、の上のさ、ソーラーパネルね、そうそうそう、緊張してるみたい、ぎゅーぎゅー、これが抜けることはもうまずないんで、これで設置しておけば頑丈、うん、これお家につける人もいるんだもんね。そう、お家につける人が普通だもんね。そうだよね、そりゃそうだ。よし、おお、完成、完成した。おお、どうでしょう、かわいいじゃん、かわいいね、ハピキャラつきました。いい感じじゃない？いい感じ、うん、こっから開けて、うんうん、ゴミを入れる、ゴミ入れる、うん、全然入んない、そうだけど、うん、いいじゃん、鍵もかけられるし、あ、いいね、うん、マッチしてない？結構どうでしょう、かわいいね、そう、黄色だからね、うん、黒に、いい感じ、いい感じ、完成、できました、できた、簡単だった、今日は簡単だったねね、いいね、気に入った、私も気に入った、うん、いい感じです、テーブルもついたし、いい感じだね、うん、もう、あともう旅出るだけだから何回も言う、出る出る詐欺、うん、あとはなんか最近ね、荷物いっぱい入れたから、うん、そう、それを整理して、うん、そしたらルームツアーして、うん、旅館、でも、でも、でも出ましょう、でもよ、山梨に来たね、旅の始めは山梨です、うん、お楽しみに、はい、っていう感じで、はい、よかったらグッドボタン、グッドボタン、チャンネル登録もお願いします、お願いします、 SNS も随時更新していきますので、うん、ぜひフォローしてください、それではじゃあね、よいしょ。